宮城県仙台市地元の一発花火です。人数はですね非常に少ないんですが、今からですね大輪の花火を、打ち上げたいと思います。気をつけ、会場の皆さんに礼、よろしくお願いします。精一杯踊りますので拍手お願いいたします。一発花火構え。会場の皆さんに礼、ありがとうございました。ありがとうございました。